はじめまして、おはようございます。不明です。さあ続きやっていきましょう。ということでここですね。まず1、旧校舎の4、それにこの1、どうなってやがるんだこいつは。何か関係があるっていうこと？1、4、2と3もあるのかな。ほらよ、ダメだ、全く動いていない。おい、ちっとはお前も手伝えよ。無駄なことはしたくないからね。やっぱり開けるためには仕掛けを解かないとよね。この中には何が。6つのボタン。こりゃまたシンプルな作りだな。中央にあるカバーの奥にあるボタン、まずはあれが怪しいよね。ネジが邪魔で外せない。ああ、外すってことか。これね。はい、これで OK ですか。カバーを外すわ。さて、ボタンが押せるようになったけど、このボタンはなんだ？音楽っぽいマークがついてるが。押してみよう。さすれば開かれてね。1。まさか暗記系じゃないよね。苦手なんですけど。何今の。音と光が順番に発生していった。目まぐるしいスピードだったな。あの順番に押せってのか。全然覚えてないけど。ボタンは何回でも押せるみたいだ。覚えられるまで繰り返してみよう。こんなとこにまで来て暗記問題かよ。勝ち、勝ちですかこれは。全部一気にはきついな。少しずつでも覚えていくとするか。まず青から来て一回押してみよう。このボタンは一体何なのかな。意を決して押してみよう。お、なんか光ったな。それと同時に音も鳴ったよ。他のボタンも色や音は違うけど仕組みは同じみたいね。で、黄色行って緑来て黄色に戻りの青、紫、緑、黄色で戻ってきてのあれ？黄色、青、あれ？違うな。あ、黄色がいらなかったのかな。よし、よかった。あ、鍵が開いた音がしたわ。たく、ゲームみたいな仕掛けだったな。音と一緒に覚えると暗記しやすいというからね。面白い趣向だったよ。よし、これでこの仕掛けは解いたわ。まさかの暗記系とはね、やめてほしかったわ。こいつの中には何があるんだ。おう、こいつはなんだ。12のパネル、4つのピンか。それに最初から光ってるパネルもあるね。仕掛けになっているのかもしれない。とりあえずは触ってみよう。これは一体何だろう。4つに分かれてるみたいだけど。押せないのか。リセット、つまりリセットボタンかな。ほう、やり直せるたなかなか親切設計じゃねえか。押してみよっか。
思った通り、パネルの光が初期に戻ったね。ちょっくら押してみるか。あ、なんかパネルの光る場所も変わっちゃった。なるほど、これはよくあるタイプのパズルだね。押した場所とその周りの状態が裏返るってやつか。あ、さらにもう一点、上のメモリが減っている。ほんとだ、4回以内に全部点灯させろっていうことなのかな。なるほど、なるほど。まあこれは大変だ、はい、おい、パネルを押しても反応がねえぞ。押せる回数の上限を超えてしまったんだね。リセットってスイッチがあるわ、あれを押してみましょう。いちいちリセット押さないとダメなのね。さて、でこれは、これ回転させると何があるんだろう。ん、これは先に仕掛けを解いてからの話になるのかな。だとすると、パネルの光が初期に戻ったね。ってマジで初期位置か。微妙に違う気がするんだが。ん？そういうことか。なるほど。ピンが向いている方向がつくのか。ということは、どの配置にすれば。初期位置を変えられるっていうのがなかなか斬新な。どうすればいい。残り一つまではいけるんだけどな。
ん？あ、いったこれ。よし。お、鍵が開いたみてえだな。ちょっとした工夫の大事さがよくわかったわ。しかし、初期配置まで考えるとなるとパターンはいろいろありそうだね。ま、これで次に行けそうだな。いいね、スムーズだね。さて、中を覗いてみようか。うわ、中まで植物が生い茂っちゃってるよ。これはすごく邪魔だね。わかる。お前の持ってるツールでなんとかできねえのか？ナイフを使えばなんとかなるかも。それじゃ、取り除くわよ。なあカジノ、トキノさんはナイフを持つと人格が変わる人なのかい？ツールを持つと興奮するタイプなんだろうぜ。どれどれ。全容が見えたわけだけど、これはまた妙な仕掛けね。上の小窓とその下にスライダーか。この2つは連動してんのか。小窓の方には英字が書いてあるね。右側についてるナンバーロックと何か関係があるのかな。ちょっくら触って調べてみるか。なんだろう。ああ、そういうこと。おっと、離すと戻っちまうのか。スライドさせたことで見えた文字は覚えておかないといけなそう。覚えておかないといけなさそうね。F と S がある。I、E、T。V、W。あ、待てよ。F、I、V、E。5。はい、オッケー。鍵が開いたようだね。目押しでスロットを止めるとかがなくてよかったぜ。ほんとそれ。いや、さすがにそれはないでしょ。とにかく、これでこの仕掛けも無事に解けたね。結構簡単だったけど、まだあるかな、何か。これ？どう？ハンドルは回りそう？あ、これならぬるりと回っちまうぜ。中に待つのは果たして。鈍い音を立てて1の扉は開いた。よし。緊張が走る。わかるは警戒しつつ扉の向こうへと顔を出した。しかし、え？扉の向こうはまた扉？隔離壁の向こうにはさらに大きな扉が待ち構えていた。よく見て、時野さん、これはすでに開けられているみたいだよ。あ、本当だ。このレバーで開くのかな。修之助の言った通り、その地獄の門のような扉はすでに何者かの手によって解かれていた。じゃあなんで最初の扉閉まってたの。おい、その辺、土砂が崩れるから気をつけろよ。うん。扉の周りには壁が崩れたような跡が多数あった。っていうか、まさかとは思ったけど、ここにも電気が通ってるみたいね。なら、明かりはもういらねえな。彦道はそう言って、オイルランプを扉の近くに置いた。修之助くん？振り返ると、修之助は先ほど開けた扉を調べているようだった。今度は前回のようなミスはしないようにと思ってね。そんなの
つっかえ棒でも挟んでおけよ。まあそうだね。でもどうやら大丈夫そうかな。よし、それじゃあ入るわよ。二人がうなずいたのを確認すると、わかるは息を殺して中へと踏み込んだ。うわ、すさまじい光景に思わず感嘆の声が漏れた。赤い水で満たされた巨大な水槽が並び、それぞれ何かしらの機械とつながれている。他にも怪しげな実験器具らしきものや書類が乱雑に散らばっていた。ここは予想していた通り何らかの実験施設のようだった。これはしかし、あの旧校舎の地下にあったものとは決定的に違っていた。圧倒的なまでに成長した植物、それらは機械類を食い破り、あらゆる場所にツタを這わせている。自然が文明を蹂躙するように研究室は緑に飲み込まれていた。やはりこの町にはまだ他にも放棄された研究施設があったのだ。わかるはそれに興奮しつつも、その幻想的な光景に圧倒されていた。でも荒れ放題ね。旧校舎の研究所よりも物が多いな。重要な施設だったのか。番号も1だしな。それは関係あるかわからないけど。うわ、すごい、二人とも見て。わかるが指差した先、さまざまな機械類とつながれた水槽の一つが内側から割れ、赤い水があふれ出ていた。これ何なんだろう。何かの培養槽みたいだけど。ゾンビでも作ってたりしてな。ちょっとやめてよ、そういうグロい話は。なんで、幽霊とかは平気なのに。怖い話とグロい話は別でしょ。それに幽霊も実際に出たら困るんだから。もう、しゅうのすけくんもなんか言ってやってよ。あまり違いはわからないかな。まあいいけど。それにしてもこの赤い水、何なんだろう。これって、この研究所から流れ出てるってことよ、ことだよね。おい、それに触るなよ。もしかして有毒なのかい。おそらくな。ここが閉鎖されていた理由を考えてみろよ。まさか。嫌な想像がわかるの頭の中を走った。館の前に落ちていたいくつもの動物の亡骸。とりあえず不用意に触るのだけはやめておけよ。彦道の警告にわかるは唾を飲む。警戒しつつ周りを調べてみよう。辺りを調べてみよう。だな。3人は辺りを見渡し探索することにした。ひとまず研究所内を探ってみようか。結局彦道の探し物って何なの。おそらくあるって予想なんだけどな。解毒剤だ。解毒剤、もしかして幻覚とかの。ああ、俺の患者、あの赤い水がおそらく全ての元凶だ。ここはその研究をしてた施設だろ。だったら解毒剤もあるはずだってな。なるほど、赤い水が危険物であればあるほどその可能性はありそうだ。そうと決まれば早く探さなくちゃ。また幻覚に襲われでもしたら大変だからね。まあもう一つ探し物があるんだが、どうやらこの部屋じゃないらしい。もう一つの探し物？まあそれについては今は気にすんな。どうせ後でわかるはずだ。そういうことならわかった。さて、話も一段落ついたところで研究所の探索を始めようか。さて、今回は周りをぐるっと見渡す感じになるのかな。割れた培養槽、しかもこれだけひときわでかいときた。中には何かがいたのかな。どうやら植物の侵食によって
ガラスが割れてしまったようだ。内側から化け物が割った可能性はねえのか？そんなの考えたくもないわ。大きな培養槽が割れてるわ。中には何かがいたのかな？培養槽の中には赤い水が満たされてるぜ。うっかり割っちゃったりしたら大変だよね、これ。最新の注意を払うとしようか。これは培養槽の操作盤かな。位置関係的にその可能性は高そうだ。モニターには何も映ってねえぞ。ちょっと操作パネルの方を触ってみる。4つのボタンがあるね。これで操作するのかな。これは？ん？ガラスの奥に何かあるぜ。なんだろうこれは。何かのピースだろうか。いずれにしてもこれ開けられないし、防弾ガラスみたいに硬いわ。こいつは取れそうにねってことか。何も反応がないね。パワーオフ状態なのかもしれない。今動かしたところで別に得があるわけじゃねえだろ。それもそうね。とりあえずは放っておきましょう。じゃあこれは後回しかな。そこの割れた培養槽に落ちているのは黒い板。板？なんだこりゃ。黒い板にしか見えねえが。材質的には違うけど、目隠しみたいにも見えるよ。何かのパーツなのかもしれない。持っていくとしようか。調べた。黒い薄い板だな。一体何に使えるんだこいつは。黒い薄い板。おい、わかる。こいつはなんだ。なんだろうこれ。下部についている小窓の中に刻まれた紙がたくさん見えるね。シュレッダーってこと？ってことはシュレッダー？機密事項の多い研究所っぽいからな。管理もしっかりってことなのか。それにダストボックスにも鍵がかかってるみたい。中にはゴミしか入ってなさそうだし、特に調べる必要もないか。あれ？この床の羽の絵、4分の1が描かれてないね。本当だ。何かで擦れて消えてしまったのかな。え？擦れて4分の1だけ消えたって？そんなことある？謎解き関係ありそうな気がするんだけど。研究所の外よりもさらに植物の侵食が激しいみたいだね。研究所にあるものがそうさせてる可能性がありそうだな。赤い水？植物の侵食がひどいわ。どれだけの間放置されてたんだろう。まあとりあえず後回しとして、床に書いてあるこれは羽の絵？いろんな場所に書いてあるよな。この研究所のモチーフなんだろう。これは一体何だろうか。なんだこりゃ。何かを引っ掛けられるのか。ちょっとよく調べてみましょう。開かねえぞ。鍵穴はないようだ。何か仕掛けがあるのか。これ2つ左右にフックがついているね。何かを引っ掛けられるのかしら。さて、引っ掛ける。このロッカーには特に何も入っていないようだね。これは？こいつは何だ？スポットライトに見えるけど。後ろに操作盤があるね。ちょっと詳しく見てみようか。
青、緑、3色の円筒？円筒でいいんだっけ読み方。スイッチもあるみたいだぜ。試しに押してもいいかもしれないな。それに外周には妙な差し込み口がついているね。差し込み口？何かをアタッチメントできるのかしら。これ？壁を照らしてるみたいだな。なんか意味があんのか？壁を照らしてるのこれですよね。扉は閉まっちゃってるわ。隣にあるナンバーロックで解除しねえといけねえっぽいな。それに加えてライトが照らすこのデジタル数字の8は一体なんだ。これか。扉の隣についているこれは。ふむ、どうやら扉のロックのようだね。こいつをいじれば開けられそうか。ちょっと試してみましょう。光がついてないわ。入力待ちになってないのかな。電源が入ってないってこと？あれ？押しても反応がないよ。上についている3色のランプも点灯していないようだ。ボタンを押す前になんかしねえといけねえみてえだな。これはカードリーダーだよな。なるほど、セキュリティカードが必要なのかもしれないね。研究所内に残っていたりしないかな。これはまだいいか。セキュリティカード。ったく、何に使うかわからねえ機材がありすぎやがるぜ、ここは。あと、何かが入ってそうな場所。ここは何なんだろう。タッチできない。やっぱりこれかな。いや、今はゴミを漁っても仕方ねえよな。他を調べようぜ。他に何か入ってそうな場所ある？あ、調べられたんだこれ別に。あれ、鍵がかかってて開かないわ。じゃあこっちも。お、このロッカーは開きそうだぜ。これは白衣よね。研究員のものだろうね。ところどころ汚れてしまっている。ん？持っていくのか？一応ね、何かに使えるかもしれないし。調べる。薄汚れた白衣だね。着衣する必要はなさそうだ。これを、いや、違うか。白衣。なんだ、ここら辺タッチできないのか。スポットライトを調べてみようか。まあこれまずいじってみるか。このスイッチは何だろう。押してみようか。外周のパーツが回転したようだね。何か変化があったのかな。何か変化があった？扉は閉ざされているよ。ライトが照らすデジタル数字の8も気になるね。なんだろう。赤色のマークがついた円筒だな。3色あるのが気になるとこだぜ。え、これ自体いじれないの？青色のマークがついた円筒ね。ここから青い光を出してるってこと？緑色のマークがついている円筒だね。これから光が出ているとすれば。すれば？ちょっと手に持ってもろて。これをここにかぶせるとかそういう？違うかな？違うか。
ここにこの黒い板を差し込めるんじゃねえか。確かに、ちょうど入りそうだよ。おお、合ってた。なるほど、これは遮光板だったわけだね。ん？どういうこと？扉の方を見てみなよ。あ、スポットライトが照らす内容が変わってる。なるほどな、一色分なくなったってわけか。でもまだデジタル数字としては読み取れないよ。そこがこの仕掛けの要のようだね。少し深く考えてみよう。ふんふん。いやでも数字が分かったところでなんですよ。こっち入力できないとお話にならないんですよ。あとは扉の上のランプは赤く点灯しているわ。ロックされてるってことなのかな。カードどこ、カード、あとどこだ、調べてない場所。赤い水か。カジノが言っていた通り、これは有害な液体のようだ。なるべく触れないようにしないとね。至る場所に赤い水が漏れ出ている。研究所を放置した理由はこれか。あ、なんか落ちてるよ。これは研究レポートのようだね。旧校舎の研究所にもあったような。何か手がかりになるかもしれねえ。読んでみましょう。読んでみましょう。6月1日木曜日、研究も一区切りしたところで、本日より個人的な日記を始めることにした。まずは回答者と呼ばれる存在についてここに記そうと思う。私があれと初めて対話したのはもう1年ほど前になる。当時はあれもまだ特定の形を持たず、あの赤い溶液で満たされた培養層に浮かんでいるだけのものだった。あの姿を初めて目にした時、すぐに私はフラスコの中の小人を思い浮かべた。体のほぼ全てが液体で構成されているため、水分なしでは生きられない哀れな存在。はじめは意志はあるのかということすらわからなかった。しかし時折発する雑音のような音がやがて声であることが分かり、さらにただの雑音だと思われていたものには膨大な情報量が含まれていることが判明した。回答者の声を解析する装置が完成し、研究は劇的な進歩を見せた。あの雑音は我々に向けられたものだった。あれは我々の疑問すべてに答えていたのだ。常に誰かの問いかけに解を示す存在、故に回答者と呼ばれるようになった。この研究が始まってから日は浅いが、その成果は計り知れない。回答者の示す解はそれ一つで時代をひっくり返せるようなものばかりだった。まるで世界の真理そのものと対話をしているようだ。我々の技術力はこれからも劇的に進歩していくことだろう。回答者？書いてある意味はわからねえが、書きたいことはなんとなくわかった。つまりはありえねえ実験をしてたってことだろ。ざっくりしすぎでしょ。回答者か。このレポートが事実なら、それはどこにいるんだろう。まさかあの割れた培養層って。根拠のない予想をしても仕方ねえ。今は情報を集めようぜ。どうしよっかな。時間的にはそろそろ終わってもいい頃合いなのだけれども、カードが欲しい。どこかにカードないの？
ロッカーはさっき開けた。ここは何もない。だいたい調べ尽くした感はあるのだけれども、ライトに遮光板を使ったことで光の色が1色分消えたようだね。残る2色が被った状態ってことか。被ってるところと被ってないところ、これをちゃんと分類すれば、どの色が何の数字で構成されてるのか、構成されてるかわかるかもしれないね。その数字がナンバーロックの番号だったりして、まあそこら辺はね、なんとなく分かってはいるんですが、どうすればいいんだろう。これを手に持った状態でここを調べると、ポケットからカードがなんてことはないか。なかった。じゃあ終わりますか。セーブ。はい、まあそんな感じでね、今日はなかなかにサクサク進んだと思いますね。では次回、あのカードリーダーに通すためのカードを探していきたいと思いますけど、多分それ最後になるのかな。多分あの扉が出口ですよね。だから他の仕掛けを解きつつ、最終的にカードを 手に入れて通してみたいな形になるんじゃないかなとは思ってます。ではまた次回ということでよろしくお願いいたします。じゃあね。